祭弁当サラメシくんでございます。9月の22日日曜日、今台風17号接近中でございます。今ちょっともう外雨降り出しましたね。今ちょうど12時になります。ただですね、ありがたいことに午前中ですね、線香ろうそくご来店たくさんいただいております。改めて心よりお礼を申し上げます。結構ろうそくも売れましたね。停電準備かと思います。はい、で今から愛妻弁当サラメシくんいただきます。奥様のおかげで毎日健康で仕事ができます。本当ですね、こうやって土曜日曜も元気にですね、夜8時まで営業でございます。一つ皆様よろしくお願い申し上げます。いただきます。